ご紹介いただきました松本です。駅長さんに任命していただきまして、とても嬉しいです。私は25歳の時から、ここに住んでおります。大泉です。ただ不思議なご縁で、私は生まれたのは九州の福岡県久留米市です。育ったのは北九州の小倉市です。そこから一昼夜24時間かけて、まだ蒸気機関車の時代に昭和31年の末に上京しました。そして、本郷三丁目で6年間下宿暮らしをした後、ここへ来たわけですね。その時の駅はまだ昔の木造のままでした。そして、この商工住宅と我々は呼んでるんですが、駅前の住宅街以外は全部田んぼと畑と土手と川という自然あふれるとても美しいところです。そして不思議なことに、私はそちらの牧野植物園に行った時に驚いたんです。私の処女作はミツバチの冒険、つまり昆虫漫画ですね。で、昆虫漫画を描くには、植物を描かなきゃいけない。もちろん山野で暴れ回っておりましたから知ってるんですが、何の何というのを正確に描くためには昆虫図鑑も必要だった。それが牧野植物図鑑。そしてそれを手に入れたのは小学校5年生か6年生の時ですね。5年生ですね。そして表紙を開きますと、牧野先生の写真が出てて、大泉の自宅にてと書いてあったんです。でまさか自分がそこへ行くとは思わなかった。ですから大泉へ来て牧野植物園というのを気が付いた時にですね、これはもう運命だったんだと、自分はここに行くように生まれたんだと不思議な気がします。そして自転車に乗ってそっち走ってたら東映動画と書いてあるんですね。で私は先ほどお話に出ました白蛇伝、実は九州の映画館で、8ミリに映画館の中で撮っておりましてね、今こうそんなことやったら大変ですが、ビデオとかいろいろ館長さんにとつかまりましてね、ところが気がつかれないようにやれよと、そうやって見逃してもらえたんです。それは自分がアニメーションを作りたいという願望で、資料として欲しかったんですね。でそういうのを経て来てみたら、その投影動画がそこにあるんです。その前を自転車で走り抜ける時の感慨といいますか、気分ですね。こう少し立ち上がって中覗いて、そのうち俺も何かやることがあるだろうと思いながら家へ帰ったのを覚えてます。氷川神社の裏が私の家ですから。ですからそういうわけで、もう大泉というのは自分にとっては本当に運命づけられた、ここで生涯を終わるようにもうできてたんですね。そして私が生まれる前、私の父親はこの上空を飛び回っておりました。入場から離陸したり、成増の飛行場、今の光が丘でね、高島平からこっちが高島周藩という西洋砲術師の名前から高島平と呼ばれてるんですが、あの辺りから飛び立ってここを飛んでるから、聞くと地理を全部知ってるわけですね。上空から見て何の隣には何があるだろうと言ってみたらその通りなんですね。そういうふうにここは私にとっては来るべくしてきた、そして次の住処であります。もう大泉から離れるつもりは毛頭ありません。